週末私の家でパーティーをするの。みんな遊びに来てよ。いいの？どんなドレス着ていこうかな。楽しみだな。それじゃあパーティーの準備お手伝いするわね。二人ともありがとう。でも私料理は得意なのよ。でも二人にお手伝いお願いするわね。エルサたちも私のパーティーに来てもらわないと。みんな誘いましょう。でもエルサたちを誘って大丈夫？大丈夫よ。みんな仲良くしましょうよ。ねえねえエルサたち、週末私の家でパーティーするの。遊びに来ない？あら、キュアフェリーチェにパーティーに誘われちゃったわ。どんなパーティーなのかしら。ねえねえエルサお姉さん、きっと最悪なパーティーよ。面白いから行ってみましょうよ。そうね、キュアフェリーチェは恥ずかしいパーティーできっと恥をかくわよ。面白くなりそうね。みんなで行きましょう。ねえねえ私どうしよう。料理が得意ってみんなに言っちゃったけど、実は全然できないの。どうしよう。ただみんなと仲良くなりたくて。あ、二人とも来たわ。キュアフェリーチェ、来たわよ。二人ともいらっしゃい。ねえねえ、実は私あんまりお料理が得意じゃないの。それじゃあ私は得意だから一緒に頑張りましょう。このままだとエリサたちに何を言われるかわからないわ。バカにされるだけよ。絶対にエルサにバカにされないようにしましょうね。ねえねえ、キュアフェリーチェはどうして嘘をつくのよ。ごめんなさい。ただみんなと仲良くなりたくって。パーティーを開いたらすぐにお友達になれるでしょ。それじゃあ私トマトを切るわね。痛い。包丁で手を切っちゃったわ。どうしましょう。ねえねえキュアフェリーチェ、大丈夫？血が流れてるわよ。これじゃあ料理はできないわ。キュアフェリーチェはゆっくり休んでて。私に任せて。あ、今エルサたちが来たわよ。こんにちは。私たちパーティーに来ちゃったわよ。中に入って。まあすごい料理ね。キュアフェリーチェったらお料理がお得意なのね。恥ずかしい顔が見たかったのに。残念。エルサお姉さん、パーティーを一緒に楽しみましょうよ。キュアフェリーチェ、やったわね。私たち頑張ったわね。最後まで見てくれてどうもありがとう。今日のお話どうだった？パーティーは楽しいね。よかったらチャンネル登録してね。それじゃあまたね。バイバーイ。ただみんなと仲良くなりたくて。あ、二人とも来たわ。キュアフェリーチェ、来たわよ。二人ともいらっしゃい。ねえねえ、実は私あんまりお料理が得意じゃないの。それじゃあ私は得意だから一緒に頑張りましょう。このままだとエリサたちに何を言われるかわからないわ。バカにされるだけよ。絶対にエルサにバカにされないようにしましょうね。二人ともおはよう。ねえねえ、聞いて聞いて。週末私の家でパーティーをするの。みんな遊びに来てよ。いいの？どんなドレス着ていこうかな。楽しみだな。それじゃあパーティーの準備お手伝いするわね。二人ともありがとう。でも私料理は得意なのよ。でも二人にお手伝いお願いするわね。いいなのかしら。ねえねえエルサお姉さん、きっと最悪なパーティーよ。面白いから行ってみましょうよ。そうね、キュアフェリーチェは恥ずかしいパーティーできっと恥をかくわよ。面白くなりそうね。みんなで行きましょう。
ねえねえ、私どうしよう。料理が得意ってみんなに言っちゃったけど、実は全然できないの。どうしよう。ねえねえ、キュアフェリーチェはどうして嘘をつくのよ。ごめんなさい。ただみんなと仲良くなりたくって。パーティーを開いたらすぐにお友達になれるでしょ。それじゃあ私トマトを切るわね。あー、痛い。包丁で手を切っちゃったわ。どうしましょう。ねえねえ、キュアフェリーチェ、大丈夫？血が流れてるわよ。エルサたちも私のパーティーに来てもらわないと。みんな誘いましょう。でも、エルサたちを誘って大丈夫？大丈夫よ。みんな仲良くしましょうよ。ねえねえ、エルサたち、週末私の家でパーティーするの。遊びに来ない？あら、キュアフェリーチェにパーティーに誘われちゃったわ。どんなパーティー？